今回は江戸からの由緒ある町名と歴史を伝える史跡も数多い東日本橋界隈を訪ねてみました。都営浅草線の東日本橋駅を上がると野源堀というちょっと聞き慣れない地名を目にします。野源とは薬を粉末にするための道具の名前です。野源堀と言われる地名の由来は隅田川から入る堀の形が野源に似ていたからと言われています。またこの辺りには多くの医者が住んでいたそうです。参道を行くと野源堀不動院があります。創建は1585年と言われます。江戸時代には目黒不動、目白不動とともに江戸三大不動として多くの参拝客でにぎわいました。不動院の境内には記念碑がいくつも残されています。この日は順天堂の始祖と仰がれている佐藤大善が天保9年1838年この地に医学塾を開校したことを伝えています。伝統の和芸、講談もここから広まりました。その文化を守るため野源堀不動院では毎月28日、縁日講談の会を開いています。昭和57年5月から始まった会は、毎月欠かさず無料で続けられてきています。元禄時代に始まったといわれる講談、11月は神田陽子さんが出演しました。女性上位でござる。男性講釈師よりも女性の方が多い、こういうことでございますけれどもね。まあ、近頃はうちにも女子大生の人電話かかってきまして、私まあ講談やってみようかと思うんですけどっていうかお給料どのくらいもらえるんですか、あと有給休暇どのくらいあるんですかってもしっかりしてますよ今の若い方ね。元禄15年12月14日、本所松坂町吉良邸を取り囲む阿闘騎士、表手23人、裏手24人、表裏分かれる47人。まず、天野や李兵の手になりがった砂木橋棒が表門にかけられた。これに手をかけ、武田や正しき大阪りんごの両名が素早く屋根へ。本内へ入りまして、中から扉はぎー。待ち受けた同志の面々がダダダダダッと殺到するのを待って、大石が手に打ち流し山賀流の陣太鼓一打さんに流れ野犬を貫き届き渡る。野源堀不動院から隅田川に出てみましょう。浜町菓子通りに面して江戸の名産野源堀の七味唐辛子を商うお店が一軒残っています。ありましたありました。こちらが古くからある野源堀名物の大木唐辛子店さんですね。ちょっと中に入ってみましょう。ごめんください。こちらのお店では好みに合わせて微妙な辛さも調合してもらいます。これで大辛なんですけど、16代とか7代とかおばあさんが言ってたような気もしますけど、はっきり、町並みというかこの前のこの堤防なんかも、前はここ川面までずっとまっすぐ、このなんていうんですか、堤防がなかったですからね、なんかもっと清々してましたよね。後ろが隅田川に架かる両国橋です。江戸時代、橋を境に玉屋と紙屋が打ち上げを競った両国の花火には江戸中の人々が押しかけました。しかし両国橋が架けられた裏には悲しい歴史がありました。
江戸幕府は千住大橋から下流の隅田川には橋を架けさせませんでした。明暦3年1657年、江戸は大火事に見舞われました。この時、隅田川まで逃げてきた人々はどうすることもできず、10万人もの犠牲者を出したと言われます。そのため幕府は災害に備えて2年後、両国橋を完成させました。また橋の西側に日よけ地として空き地を設けました。それが両国広小路です。日よけ地としての空き地にはその後くず物小屋などが集まり、江戸随一の盛り場となっていきました。砂漠の日本にあって、ここではラクダやゾウまでもが見ることができたそうです。上野、浅草とともに江戸三大広小路の一つとして栄えた両国広小路は記念碑だけとなってしまいました。しかし50年ほど前の隅田川川開きには、両岸を埋め尽くすほどの人が両国に押しかけていました。戦後の時の流れを感じます。両国橋のすぐ上流には神田川が注ぎ、その河口にかかるのが柳橋です。現在の橋はドイツライン川の橋を参考にした永代橋のデザインが取り入れ、昭和4年に完成しました。柳橋付近はかつて花町としてにぎわいました。欄干には花町にちなんでかんざしのレリーフが刻まれています。また柳橋は江戸時代から隅田川で船遊びする人々で大変なにぎわいを見せ、船宿もたくさんありました。今は隅田川や東京湾を遊覧する屋形船の発着場所としてにぎわっています。柳橋から200メートルほど神田川を遡ると浅草橋です。橋の南は江戸の町名が今も残る日本橋馬喰町です。江戸以前からこの辺りは初音の里と呼ばれ、早くから馬を扱う馬場がありました。馬喰町の由来は、馬の売買を職業とする馬喰郎が住んでいたところから来ています。また浅草橋南詰の一角には関東軍隊屋敷跡の碑があります。軍隊屋敷は関八州幕府直轄地の民政を司る役所でした。そんなこともあって、軍隊屋敷には訴訟などで地方からも大勢の人たちがやってきました。そのため馬喰町は次第に旅館街になっていきました。年間100万人もの人々が所要や江戸見物でやってきていたという記録も残されています。馬喰町に隣接するのは問屋街で有名な横山町です。江戸を訪れ宿泊する旅人にいろいろな商品を売るお店が集まって問屋街に発展しました。奥州街道が通り、両国広小路を控えた馬喰町、横山町の問屋街は、江戸から明治、大正、昭和と目覚ましい発展を遂げてきました。しかし今、時代の急激な変化の中で厳しい時を迎えています。そんな中、かつての賑わいと活力を取り戻すため、問屋街活性化の試みが続けられています。11月、問屋街活性化委員会と
文化服装学院主催のファッションショーが開かれました。これは平成15年から実施されている産学連携プロジェクトから生まれました。従来から活性化の試みってしてないわけではなくて、内部では独自に一生懸命売り出しをやったり、いろんな企画を立てたりしてるんですけど、どうしても内部でやると同じことの繰り返しというか、視野が狭くなってしまうので、ここはまあ一発その外部の新しい考え方を入れてみようというのが一番大きな狙いで、文化服装学院さんの方に、ぜひご協力をお願いしますということを持ちかけたわけですね。問屋街で扱う商品を学生たちがコーディネートしたファッションの数々、問屋街に新しい風が吹き始めています。2年目を迎えたこのプロジェクト、学生たちの取り組む調査や研究活動は正規のカリキュラムに加えられました。また問屋街からの出張講座も9回開かれ、相互の交流の輪が広がっています。横山町奉仕会館2階には学生たちの作品を展示したコーナーが設けられています。ここには素敵なファッションとともに問屋街の魅力もいっぱい詰まっています。時の流れは街の姿を大きく変えました。しかし東日本橋界隈を散策すると、江戸からの歴史がとても身近に感じられます。こちらの人形焼きは、明治の初期、両国広小路から始まったそうです。またこのお茶屋さんは江戸時代から続いている老舗です。店内で美味しいお茶と和菓子をいただくこともできます。華やかな江戸からの歴史を伝える東日本橋界隈には不思議な魅力があります。歴史を訪ねて街を行くと、活力にあふれる江戸のにぎわいがよみがえってくるような気がします。